こんにちは、メンバーアカデミー堀木です。今シドニーの滞在先にチェックインして、まあ、ちょっとね喉が渇いたんでチェックイン先の近所のカフェでちょっとお茶してます。でね、チェックイン場所が詳細を送ってきてくれたのが今日チェックイン当日でね、住所行ってみたらね、裏口についてて、送ったのになんだ表側に来なかったんだみたいなね、ことを言われました。もう2ヶ月以上前にねチェックインするの決まってるわけですから、まあ裏と表と間違いやすいようなね、建物なんで、いやだったらね、もう決まってすぐに送れよって感じですし、まあ決まってすぐとは言わないまでもね、1週間前にね知らせてくれりゃ何のことはないんですけど、まあ移動してる当日に知らせてくると。まあでもねこれ Airbnb で泊まってね、標準です。というか本当にねもう直前にならないと何か言ってこないっていうのは、まあオーストラリアではよくあって、というか海外ではよくあって、というか、ね、何日も3日以上前のこともねあらかじめ、来月の食事会の予定はこうですよみたいなね連絡をするのは逆に日本だけというのはね、つくづく思います。で、まあ Airbnb のチェックインはねほとんどの人しないんで関係ないでしょうけど、 FBA の納品、ね、送ってすぐにあの品個数間違えちゃったとかね、なんか違ってたとか受け取りが遅いとか、まあ、なんかあった時にやっぱすぐ気づいたらすぐ連絡してね、なんか対処しておきたいっていうのが日本人の普通の考えなんですけど、これね日本人以外には全く理解されないっていうか、むしろうぜえなこいつって思われてる可能性が非常に高いです。何か問題があればね、問題がはっきり分かってからどうするか教えてくれよと、ね、これこれこうやったんで問題が起こるかもしれませんから、問題が起こってきたらこうしてくださいみたいなねやり方は一見親切なんですけど、まあ、日本人以外には、まあ、もしかしたらねドイツ人だけは理解できるかもしれないですけど、少なくともオーストラリア人にはねこれ全く理解できないです、ね、アメリカ人にも理解できない。でアメリカ人にはこれが理解できないということを分からなくて、それを理解すべきだという前提でやり取りしていた、日本人のセラーはねほとんどアカウント削除されてます。そんな形でね、もう何かね問題が起こりそうだという時にあらかじめ対応しておきたいと、前もって何かやっときゃ良くなるんじゃないかっていうのは普通の日本的考えなんですけど、逆にねアメリカあるいはオーストラリアだとね、通用しないというか、 なんでそんなねまだ問題起こるかどうか分かんないのに、そんな連絡してくるのと、なんか企んでんのこいつというふうに思われますんで、まあ、私がねこれ間違えて送ったんでどうしたらいいでしょうかと、ね、質問された時にね、まあ、とりあえず、納品始まってね、間違えてるよあんたっていう連絡があるまでほっときましょうと言った時にね、なんであらかじめ気づいて連絡しときゃいいのになんでしないのというのはね、そういう理由です。問題が 99% 起こることは確実でもね、1% の確率で、まあ、隕石でも落ちてきて世界がなくなっちゃうとかね、その部署についてる私はねクビになってるかもしれないとか、まあ、そういうことでね3日以上先のことを何か対策しておくということは、オーストラリアアマゾンにおいてあるいはね、海外相手に取引する上ではあんまり意味ないというか一般的な対策じゃないということをね、分かっていただくと、私がサポートした時のね、なんでわざわざね、前もって知らせてるのになんで何もしないってどういうことというのはね、そういうことです。3日以上先に起こる、トラブルに関してはもうほっとくと、ね、はっきりしてから対策するという形しかできないんで、あらかじめ、対策しとくというのはね一見賢いようで一見親切なような気もしますけど、まあ、それが一見賢いとか親切だと思うのは日本人の感覚だけなんで、オーストラリア人相手にはあるいはアメリカ人相手にはね、なんかおかしいと うざってなこいつと、あるいはなんか企んでんじゃねえのこいつというふうに思われてるということをね、ちょっと頭に入れていただくと、まあ、対策、ね、サポートの返事とね、自分が思ってることのギャップがちょっと埋まるかなと思いまして、シェアさせていただきました。以上、天馬アカデミー堀秀夫でした。